おはようございます。速稼塾の久保です。速稼塾の久保が今日は儲け話にこんな謎があるというのを、そろそろお話してもいいかなと思うので、お届けしますね。というのが今年の春にですね、春から夏にかけて、春ですね、5月から6月にかけてなんですけども、私のところにですね、友達を承認すると、いつものことなんですけども、儲かりますよとか、スマホだけでとかね、副業で5万10万稼ぎますよみたいなのを、わざわざ、教えてくださって、こうセールスをしてくださる方が、結構いるんですよ。皆さんのところにも届いてると思いますけども、ぶっちゃけ言うと、私一言で分かるって言ったんですけども、一つはですね、オプトインアフィリエイトを教える、そんなコミュニティがあるんですよね。で、アフィリエイトでもう毎月稼いでますと、もうトップクラスですと、むちゃくちゃ詳しいですと、オプトインアフィリエイトが稼げますと、初月から10万20万が稼げるんで、もう会社辞めれますよとかね、こういうコピーがすごく並ぶんですけどもね、まずいろいろと、不思議だなというところがあります。まずはオプトインアフィリエイトでトップクラスを自称する方が、ランキングの上位にいつもいる私のことを知らないでそういうセールスをかけてくるっていうのが、かなりね、アグレッシブだなと、なかなか面白いなというところと、私もまだまだ影響力ないなというところですよね。それから初月で10万20万と稼げますと言いますけども、稼げないんですよ。というのがオプトインアフィリエイトっていうのは成果報酬が2ヶ月後とか3ヶ月後なんで、いくらですね、今月売り上げを上げたからって言っても、それがね、入金されるのは3ヶ月後ぐらいになるんですよね。実際は2ヶ月後の末ですから、そうなると、なんと言いますかね、初期投資を、例えばそのスクールに入るのに30万とかいるらしいんですよ。50万とか、それを払って初月で回収できますよっていう風な触れ込みは全くの言い過ぎというかね。じゃあ30万払いました、50万払いました、初月で売り上げね、奇跡的に30万50万立たないですけども、そんなに絶対なんないですけども、じゃあ売り上げがね、10万立ちましたつって、その10万いただけるのっていうのは3ヶ月後なわけなんですよ。ハッサンこんばんは。でしかもそのオプトインアフィリエイトの報酬っていうのは確定するかどうかは分からないんですよね。そのまんま ASP ごととんずらするところもありますし、ぶっちゃけ言うとね、このオプトインアフィリエイトっていうのはメールアドレスの登録だけではもうダメなんですよ。メールアドレスを登録して、その中の誰かがバックエンドって言って30万とか50万の商品買わない限り、オプトインのアフィリエイトをかけた方に報酬が支払われない、もしくは支払われない可能性が高いということになってきます。これはもう広告主からしたら当然のことでですね、全く売上を立ててくれない人に報酬が払えないということなんですよ。しかももう今最近は高額報酬ですからね、1件で300円とか500円じゃなくて2000円とか3000円とかボンボン出してますから、じゃあメールアドレスただね登録してくれるだけで、バックエンドセールスどころか送られてくるメール見ない、動画見ないっていうね、セールスを受け付けてくれない方のメールアドレス、いわゆる動かないメールアドレス、死にアドレスに対して報酬払いますか、払わないわけなんですよ。じゃあオプトインアフィリエイトのそのスクールがですね、オプトインアフィリエイト教えますよっていうところが、3000円あるでしょ、払われないですよ結構。バックエンドが売れれば別ですけどね。でバックエンド30万が売れたら報酬は天井30万までは広告主が払えるという理屈になりますからね。だから3000円だったら100件ぐらいもし決めたらね、30万ぐらいになると思うんですけども、じゃあ100件決める中で1件か2件はバックエンドを買う人が自分の紹介で出なくてはならないんですよ。要するにアフィリエイトが成功していない人、アフィリエイトを成功させるようなメディアを持ってない人っていうのは、報酬は私だって払いたくないですよね。で注意文にあるわけですよ。あまりにも制約率、バックエンドの制約率が悪い方は報酬が支払われませんっていうのも最近書いてますんで、当然だと思います。だから単価は高いんですけども、制約率っていうかね、それが確定率っていうのは低いわけなんですよ。これは別に A8 ネットとかアフィリエイト B とかも同じですね。確定率は低くなるんですよ、単価が高ければ高いほど。で単価が低いやつは資料請求とかは結構ね、98% とか 100% とか決まっていくんで、実はですね、ネタをばらすとアフィリエイトっていうのは単価がちっちゃいやつの方が決まりやすいので、それをいくつ取れていくかっていうのが安定収入なんですよね。で臨時収入っていうのは報酬の高いやつをボーナスのように取りに行くってやつなんですよ。この2つを組み合わせていかないと稼げないっていうことをオプトインアフィリエイトスクールではやっぱり伝えていかないといけないですし、じゃあ未確定になった時にどういうふうにしてくれるのかっていうところもありますよね。未確定になった時にですね、
じゃあそれに対してどのようにサポートしているのか、フォローしているのか、一緒になって、こうね、回収に回ってくれるのかっていうところも、まあ、そのオプトインアフィリエイトスクールをやるんだったらつけといてほしいなという気はしますね。でこれまあすごく不思議なことに、このオプトインアフィリエイトスクール、あれだけ派手にやってたんですけど、今はセールス誰もしてないというかね、その人のアカウントすら消えているという状態です。要するに売って逃げたっていう状態なのか、それともまあ、一生懸命やってるからもう Facebook とか、ね、LINE にアカウントを泳がしておく暇もないのかということですけども、まあ、大体前者なんではないかなと思いますよね。でオプトインアフィリエイトで稼げていたら、特にオプトインアフィリエイトを教えることにですね、労力をかける必要がないんで、まあ、一人でコツコツやればいいんじゃないかなというふうに私は思いますよね。トップランクをずっと出している私でもあまり人に教えることっていうのはあまりしないです。もちろん速稼塾の中のカリキュラムの一部としてお伝えはしますよ。お伝えしますけども、オプトインだけを抜き出してオプトインスクールですよっていうので、まあね、何十万とかっていうことは、まあ、ちょっとあんまり今の時代はないかなっていう気はしますね。はい、すごくまあそれも不思議なところかなと思いますけども、あとはね、なんかバイナリーオプションのなんかコミュニティも結構最近できてるんですよ。もう買ってますよみたいなのね。で、まあ、その方が、まあ、私のところにやっぱりね、バイナリーオプションのセールスをかけてきたんですけども、どういう手順かというと、いつもの通りですね、友達申請が来たのでそれをまあ承認すると、10秒後に私はバイナリーオプションで稼いでましてとか言って、高級車と札束が写っていて、あなたもサラリーマン暮らしから抜けられますよって書いてるんですけども、私サラリーマンやってないっていうのね、人のタイムライン読まずにどんな人間か分からずにセールスがうまくいくかどうかってことなんですよね。この辺からしてバイナリーオプションもうまくいってないに違いないと思いますし、バイナリーオプションがうまくいってるんだったらそもそも人に教える必要がなくって、掛け金を増やしていけばいいだけなんでね。で人に教え出したら揉めるんで、そんなんしたくないわけですよでそのバイナリーオプションで稼いでないとそれをやりたいんですよね。さもなければそのトレード画面を1週間ぐらいずっと公開してですね、じゃあ試しに私に乗って、やってくださいと。で1週間後にスクールの募集して、勝った人だけ来てくださいとかね、で言われた通りに、私がやってる通りにそのまんまやって勝ったら入ってくださいと、そのまんまにやって負けたら来ないでくださいと、そのままにやらずに勝った負けたはあんまり分かんないですみたいなね。すごく投資ってのはシンプルなんですよ。やってるところを見せて、まあ与沢さんもそうですけど、やってるところを見せてそれでセールスかけてくるんで、すごく分かりやすいというかね、妙な理屈もないし、なんか投資に対するトレーニングっていうのも種類が全く違ってですね、やっても意味のないことをずっとやらせて離脱を待っているっていうふうにね、悪意を持って思えばそういうふうなこともしてんじゃないかなって思っちゃうぐらいですよね。で普段私が何人か信頼してる投資のメンターっていうのは全然そのフェイスブックにも記事すら書かないですし、まあ、全然投資やってますよとかも表現も少ないですしね、ほとんどやってないっていうかね、めったにやらないという感じですね。まあ、そっちの人の方がなんか結構ね、これも七不思議かなんか知らないですけども、本当に稼いでる人は別に一緒に稼ぎましょうっていうふうにあんまり呼びかけてこないんですよね。たまに呼びかけると思いますけども、頻度がすごく少ないですね。はい、まあ、そういう形ですね、皆さんにも思い当たることがあるんじゃないかなと思いますけども、別にこれは誰かを批判してるわけじゃなくて、そういう現象があるよということなんですよ。もしかしたら私のタイムラインだけに起きてることかもしれませんので、 Facebook 全体がこうなんだとまでは言いません。そこまで飛躍したものは言いません。私が Facebook 友達5000人いる中でそういう現象がまあ出てるなということだけでですね。で、不思議なことにそういう現象を起こしている人は、まあ、1ヶ月ぐらいしたらいなくなってアカウントすら消えていたりとか、少なくとも友達から外れてるんで、またね別の潮流が起きてくるのかなと。前回はオプトインアフィリエイト春だったけども、今はバイナリーオプションかなと。じゃあ来月ぐらいは何だろうっていうようなね、ワクワクしてますけどね、そういう形でね、今日も Facebook 楽しませていただきました。皆さんはどういうふうにお感じになったでしょうか。はい、広島市内に昨日行きまして、春陽堂さんのね煮干しラーメンをいただきました。すごく美味しかったです。広島に来た方は春陽堂さんにまず寄ってみてください。広島ってのはね、意外にラーメン王国です。それはなぜかっていうと春陽堂さんができたからなんですよね。ラーメン王国でございます。他のラーメンとっても美味しいのもあると思いますけど、やっぱり広島の味って言ったら煮干しと言いますかね、魚から取っている魚醤というのかな、魚を、まあ、ベースにしたものが、まあ、広島でしか味わえないのかなと思いますよね。瀬戸内のその尾道の小魚を集めてという感じですよね。はい、金岡さんもどうもお疲れ様です。今度ね、うち来てくださいね。まあ、藤井さんも、あ、そうだ、今度、春陽堂さん一緒に行きましょうか。このラーメンチケット。私、クラウドファンディングで、投資した分がですね、投資というか、協力した分が、お礼として返ってきてますんで、これで皆さんで、
春陽堂ですよね。春陽堂、春の太陽のって感じですね。はい、魚介系いいでしょう。胃にも来ないですしね、しっかりと味付けはされてるんですけども、後味がいいというね、重くないと言いますかね、なんと言いますか、爽やかですよね。で、私のその速稼塾のファイナルにずっとね入ってくださってたその赤下さんがですね、そうそう春陽堂、それでいいと思います。え、ちょっと違うかな。あ、そう、そんな感じですね。多分そうだったと思います。すみません、漢字よく覚えてないんですけども、煮干しラーメンで、お調べください。で、春陽堂さんね、一緒に行きましょう。はい、春陽堂だと思います。それで長谷さん間違いないと思います。もうね、クラウドファウンディングで3店舗ぐらい一気に作っちゃって、みどりにもあって、堀川町にもあって、まあ、中心部にもう1店舗あってみたいな感じでね、すごく楽しい店です。スタッフさんもすごくね、汗かきながらやってますけども、誠意あふれる方でね、すごく素敵ですよ。はい、神宮寺さんもお疲れ様でございます。ライブ出てましたね、昨日ね。はい、広島に行ったら必ず私あそこに行くんですよ。昼夜と食べていきますね。で、替え玉とかね、ちょっとあるのかないのか分かんないですけど、私は多くのメニューをそこで平らげていきます。で、そこで遠慮なくラーメンを食べるために、普段ラーメンは食べてないという感じですよね。もうね、広島に来たらお好み焼きではなくって、広島に来たらラーメンですよ。煮干しラーメン、春陽堂、ここから始めていただきたいと思います。速稼塾ファイナルの塾生さんがスタートしてくださってですね、で、クラウドファンディングも使っていただいて、 SNS での拡散もしていただいて、ものすごくうまくいってる。あ、もう両方の意味でうまくいってます。すごくいいと思います。それではですね、あとはほったらかしで資金を増やしていく、その TCC の久保哲郎でございました。最後はちょっとね、宣伝になりましたけども、今日もありがとうございました。失礼します。